Écrire. ポンちゃん、ジャン君ほらキロキロしてくれよと。ポンちゃん。試合終了。そんなポンちゃんが。じゃんけん、あはやん。あはやん、あはやん。じゃんけん、あはやん。お隣の部屋は暑くないですか？じゃんけん。この辺においで。おいで。はい。ブラシしてもらってるの？いいね、いいね。キュンくん、はい。あ、落ちた。はい、キュンくん。あ、ポンちゃん落ちた。ポン。はい、ポンちゃん。ポンちゃん開いてるよ。はい。はい、吐きます。うん、ポンちゃんもおはよう。あ、向こうでなんかやってるって思うのかな。なんかポンちゃん、ジャン君がジャン君が言ってるって、ね、ポンちゃん、ジャン君と同じことしたいんだよね。ポンちゃんもジャン君もかわいい。今日も朝から30度になってますよ。節電をってテレビで言っていますが、エアコン切ったら死にますよ。エアコンは切らないでって言ってるよ。どうすんね。ね、上手に使って熱中症にならないようにしてください。でも節電してください。矛盾。まあ、あの他の使ってない電気を消しましょうって言ってたけど、原子力発電所を稼働させるために言ってるんだって言ってる人もいますけど、なんか節電節電言うと
年寄りがさすぐエアコン切るからさ、うん、エアコンは切らないで、うん、温度をねあんまり高くっていうか低くしすぎないようにしてね、電気上の電気とかついてないようにすればね、ねえねえねえジャックぽんちゃん、ぽんちゃんがさ昨日の33度ぐらいある部屋にさデロリンってしてたけど、今日もやめてねぽんちゃん、なるべくこっちにいてね。さあ始まりまーす。爪研ぎの上で戦っていた二人ですが、一瞬で終わりです。それってポンちゃんが勝ち取ったってこと？この部屋。そういうことだね。今日はポンちゃん勝ちだよね。で、ジャックはトイレ。君たち、ここは暑いよ。ほら、31.7 度、そしてそこは日が当たる場所。君たち猫だね。向こうで待って、開けて待ってるからね。へばったらおいでね。はい、今ちょうど生配信を、毎日の生配信の方ですね、猫カフェアスタマニャニャの方を終えたところです。そしてこれが、時々歌う譜面というか、まあ歌詞カードですね。そしてこれ、マオイママさんに買ったんですが、お友達からどうぞということで送られても来ました。はい、クロケンとマオイそれぞれが、ヘッドセットね、ヘッドセットを使ってができます。それとは別に歌を歌う時にはこれね、この強力のやつ、これとね、これとということで、いろいろバリエーションを変えながらできるかと思うんですよね。これヘッドセットがあったらスマホにつないだりなんかできるようなので、うん、ちょっと変換はするんだけど、スマホにつないでどっか別の場所でやることもできるのね。クラスターを入れておけばということです。どうもありがとう。ジャン君、うん、はい、はいで、はいはい、はい、うん、はいはい、ほら、はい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 、はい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 、よしよし、はいはいはい。ポンちゃん前で、ポンちゃん、はい、ポン、はい、ポンちゃん、はい、ポンちゃん、はい、はいはい、それ。行くよ。うん。うん。はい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 。はい。いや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 。まだ爪が伸びてるね。はい。ポ
おんちゃん、おんちゃんもこっち来ませんか。いいんですか。はい、はい、どうぞ。そこがいいの、うん、ジャン君もう寝ますけど、いいですか。ポンちゃん、ポン、はい、おやすみ。